はい、皆さんこんにちは。元気なおじいです。さあ、今回は青志田ファイファイさんから提供いただいた SMSL、ね、AO200。 さあ、これね、今ずっとね3時間ぐらい音楽流しっぱなしで作業してました、ね、やっぱアンプもね、あのエイジングが必要なんでね、ずっともうあのこんな感じね、Amazon Music 好きなやつをねずっと流してたりして、まあ、今はねあのノスタルジア、ね、著作権の関係があるからね、まあ、そんな感じで今ずっとね、3時間以上ね音楽をかけっぱなしね、ボリュームはだいたい30から40ぐらいでね、だいたいこれぐらい、これぐらいでね、かけっぱなしです。で、今現在はあの USB で接続していませんね。今はよいしょ、こんな感じでね、RCA で接続しています。サウンドカードの出力からね、こちらの方に入れております、ね。まあ、音がね USB の時とどれくらい違うんだって言われると、あんまり正直言ってね、聞いてる音源が音源だしで、あんまりよくわかんないんだよね、うん。まあ、それ比較の動画もね、出そうかなと思ったけど、まあ、今この音聞けばわかるよね、オープンボックスと比べれば。はい、そんな感じでね、あのオープンボックスの時はカメラがねだいたいこれぐらいの高さだったと思うんだよ。で、おじいもねゴローンってしてると耳の位置がここなんだよね。だいたい三脚の位置がね多分ねこれぐらいだったと思うんだよ。で、そうするとここに合わせちゃってるから、おそらくそのあんまり高音質じゃなかったと思うんだよね、うん。なのでね、これね、だってソファー座って映画見てる時のね、トルボイって耳が合うようになってるから、だってこれぐらいになるんだよね、ソファー座ってるとね、うん。なので撮影もこの位置にしたいと、おそらくね低音が強調されてこもってたんじゃないかなってね。全然違うんだよ、音が。こうでしょ、ね、全然違うでしょ、ね。なのでね、収録するときにねこれぐらいの高さからやんないと、マイクがここだったんで、おそらくね音がリアルで聞いてるときよりも悪いんじゃないかなってね、まあ、ちょっとそこを心配してしまいました、ね。はい、で、まあ、そんなわけでね、まあ、音の聞き比べ、ね、オープンボックスの時の音と今 RCA の音でね、まあ、どれぐらい違うかね、まあ、そこのところは聞き比べてみてください、ね。それで
元気なおじいがびっくりしたのはこれです。3時間以上ずっと音楽をね再生し続けています、ね、さあアンプの温度どれぐらい上がってるのか見てみましょう、ね、まずこれねど真ん中、ね、はい、これねすごいんだよね。今後ろの方見える34度、ね、で左の奥の方ね、34度でずっと手前でちょっとこれ両方映すのは無理なのかな。ここもね34ね、うん、ほらもう全然変わらず、ほらほらわかる、ほらで手前のところね、こっちの方がほら温度低い、だから暑いところで天井でだいたい34のところがここら辺が一番暑いのかな。いやすごいよね、横とか当ててみてもだいたいここら辺33度ぐらいね。で後ろの電源周りの方はね、まあちょっと見てみましょう。ここら辺が一番暑くなるよね。ここら辺全然大丈夫なんだね。ほらでやっぱりここの上なんだね、上のここら辺だっけか、あ、まあ、見えないんだねで、うん、まあ両方映す、この点とこれを映すっていうのは無理だよね、不可能だよね、うん、まあもうなんとなく悟ってくださいね。細かいところまで知りたい方は自分で買って保つ、ねもうこれが一番鉄則でございます、ね、はい。そんなわけですごいよね、ほとんど熱持たないんで全然触ってみてもなんか まあ、そういうあったかいかな、うーんってそのあったかいっていう表現に値するのかなっていうね、なんて言ったらいいんだろう、本当全然熱を持ってない、うん、本当低温の北海道のなんかほぐして暖かくなり始めみたいなね、早く暖かくなってみたいなそんな感じ、全然これがずっとね3時間以上使ってたね、はい、イリアルの真実です。すごいね、本当全然熱を持たないね。はい、それでね、今回はこれのいいところね、まあ大体このメニューはね共通してると思うんだけど他の製品とね、まずね、まあ、ちょっとこうボリュームはちょっとね、ちょっと下げておいてメニューから見ていきましょう、ね、これ押すでしょ、でこうなってるよね、こうなってるよね、でこの機能がこれがインプットだからこれはねほら USB とかバランスとかねアンバランスとかこれモードを切り替える、これね今アンバランスだからこれね RCA はね、でこのイコライザー機能これはねダイレクトがあってトーンがあって、ね、でこれが SMSL の独自のやつだね、 USB でバスがあってスーパーバスがあってでロックがあってね、でこれなんて書いてあるこれ、もうメガネがないと見えないね、で下がクリア、あソフトだねこれソフトね、でそれぞれこの機能が あるわけだね、うん、ねよいしょ、でね一応待って一回戻ってイコライザーはそんな感じで、このバスを選ぶと今ねプラス5になってるけどプラス10でマイナス側の方も10ね、うん、まあデジタルアンプこれぐらいだよね、プラスマイナス10です、ね、はい、じゃあもう一回次はね、次高音行きましょう、ね、トレブル行きましょう、これも今プラス10になってるけどもこれがマイナス10まで調整することができます。はい、で次はねこれソフトクリッピングね、
これがオンとオフがありますね。これはねちょっと調べないとわからないね。はい、そしてねこれは何かっていうと、これが今回の AO200 の一番の最大の魅力です。これを選んで、はい、今オフになってるんだけども、上にやると、はい、5秒10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60ね、1分後60秒後まで5秒おきにこれね、画面オフのタイマーになります。じゃあこれ5秒に設定しましょう。はい、5秒に設定しました。そうすると何もしゃらないでね、ほら5秒経つと画面がオフになります。だこれでも切れてるわけじゃないから、こう触るとほらね、こうしてすぐに復活します。で触らなくなって5秒経つとまた消える、ほらね。これがだから5秒10秒で5秒単位で60秒まで設定することができますね。まあ、これ好きな方は好きだよね、うん、おじいはまあとりあえずつけっぱなしにしとくけど。で、次はこれブライトネスね。これはここの明るさ調整です。ほら、5段階かな、1、2、3、4、5段階、あ、6段階のか、一応ね6段階調整になります。もう字は一番明るいのにしとくけどね、これでね。はい、これがね、大体の仕様になりますね。で今 RCA 接続なんでアンバランス、ね、で Bluetooth があって、で USB 接続があって、でバランス接続がありますね。まあ、バランス接続試してみたいけどね、本当ね、環境がないからね。なので使い方はね、このリモコンで全部できるんで、まあ楽っちゃえば楽だよね、すごく、うん。まあ、ボリュームをね、これは本当無限のやつ、カチカチっていうね、無限のやつカチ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 ってね、まあ、使いやすいよ、なかなかね、うん。はい、まあね、あと、まあ、エイジングもね、どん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 進めてるけども、おそらくね、収録するのには、このスピーカーは向いていない。高さが。ね。で、あと、まあ、相性もね、あんまり良くないような気がするよね。うん。まあ、ボリューム大きくして聞いてると、音は確かに、まあ、いいんだ、空間はすごくいいんだけどね、もうちょっとね、もうちょっとすごくいい音がね、ポテンシャル持ってると思うんだよ。ね。SSF6000 なんだけども、これじゃないと思うね、おそらくね。はい、いかがでしょうか。少しは参考になったね。AO200 ね、これのこれパネルの操作感、あと自動的にねオフになる機能とかね、明るさ調整とか、まああとイコライザーの種類とかね、まあその辺あたりを説明させていただきました。まあ機能性能自体はそんなに多くないんでね、必要最低限のもんが詰まってる、あとはもう音質勝負なんでね、そんなに複雑なものはありませんね。はい、まああと最後にね、後ろの方をねサクッと見ていこうかね。はい、まあこんな感じになっております、ね。はい、こんな感じでございます。一応ね、まあ使い方編というか、なんていうかね。でオープンボックスの時も言ったけども、これはA だからね、これね、ペアリングがね、B とか押しちゃうと、もう何にも操作できなくなっちゃうからね。ほら、何にもできないからね。A を押すと、こうして元に戻るからね。A を押すとね。うん、はい。まあ、ここだけ気をつけてください。電源オフ。プチッと。ね。はい。今回は、機能、性能の説明編でした。ね。参考になった方は、グッドボタン、ぜひぜひよろしくお願いいたします。じゃあ、またね。バイバイ。